はい、皆さんこんにちは、デフです。今回は副賞特集、皇室留学11人が使う副賞人気ランキングの11月号をやっていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで、まあ、3ヶ月にね、1回やっている皇室の留学ね、11人が使う副賞、どれだけ多く使われているかっていうね、人気ランキングですね。10月が闘技場かな。で、11月が皇室。で、この後12月が連携スキル。と正 MR だけの人気ランキングっていうのをね、毎月1ヶ月ずつやっていって、3ヶ月周期でやっていっている11月号となってて、今年最後になりますかね。ということで、早速見ていきましょう。前回が、ちょっとやるのが遅くなっちゃって、9月ぐらいにやったのかな。なので、9月号だったと思うんですけど、そこからね、2ヶ月ぐらいしか経ってないよっていうところで、そこまで大きくは変わらないんじゃないかなと思っていたんですが、結果から言うと、ちょっとだけなんか変わったなというのがあります。というのを見ていきましょう。まずは、上位3人ですね。の皇室人気副賞ランキングとなっております。まずは4位、アーサー王、白卓、ミカエル、アポロ、対立新人、ヘーラクレース、ロキとなってます。これが各3人中2人が使っているので、使用率が 66% となってますね。ということで、前回2ヶ月前ぐらいね、やった時はアーサー王、白卓、アポロっていうのは使用率 100% だったんですけど、もちろんね、2ヶ月前か、実質2ヶ月前にやったものと比べると、上位3人が入れ替わったっていうのはもちろんあるんですけど、アーサー王、白卓、アポロっていうのがね、3人ともかなり優秀な、サポートだったり、アタッカー、武将、弓のアタッカーだったり、するんですが、それぞれがマイナス1となっております。ちょっとね、意外でしたね。で、対立新人、ヘーラクレースっていうのがね、この2ヶ月ぐらいで新登場、実装された副賞となっていて、ここがもうすぐ入ってきておりますということでね、暴走バッファーかだったり、タンクですよね。新しい CMR の、タンク的なところで、このあたりが新しく入ってきて、やっぱり CMR は強いなっていう感じですね。さすがに MR アバとかなかなかね、この上位、皇室上位になってくると入ってこないので、もちろんね、使ってる人もいるんですけど、いるのはいるんですが、基本的にはやっぱ CMR だけで組まれているなという感じですね。というところで、あとは、ロキがですね、県外から上がってきました。ただこれに関してはちょっと短い命になりそうだなって感じはしますね。上位互換であるリリスが、同じ毒剤薬使いとして、最近ね、もうほんの最近実装されていますので、次3ヶ月後、来年にはなりますけど、3ヶ月後やるときには、もうロキではなくてリリスになっている可能性は、十分あるかなとは思います。あとはミカエルですね。上位陣は結構ミカエル使いがちっていうところで、悪い意味ではなくて、普通にやっぱり上位陣が使うとミカエルっていうのは強いんだなというところをですね。もちろん、僕の動画では初心者さんから中級者さん向けっていうところで、弓はあんまりおすすめしないよっていうのがね、いつも言っているところなんですが、弓はどうしてもね、実装時期とかが悪くて、どうしても弓を揃えようと思うとね、弦砲がかなりかかってしまう。もちろん武将だってで弦砲はかかるじゃないかって話にはなるんですけど、武将に関しては、今年に関してはね、オーディンが周年副賞っていうところで、貯めやすい、そこに向けて弦砲貯めてた人がたくさんいる。で、その手前でアーサー王が出たよと。で、また半年後ぐらいかな。で、大天狗が来てくれたので、原砲としてはちょうど使いやすいタイミングで武将っていうのは今年は来ていたなというところですね。なので、弓がね、もう本当に周年副将の後とかね、もう原砲を使っちゃった後にスサノオとか来たとかね、なっちゃって、ちょっと手出しづらい時期っていうのが今年はちょっと目立ったかなというところで、なので、弓っていうのはどっちかっていうと上位陣のものかなっていう感じで今年はよく解説しましたね。なので、上位陣ではやっぱりミカエルとかね、この後出てきますけど、強い弓っていうのが目立つかなという感じです。その代わりですね、
来月やる CMR だけの人気ランキングとか見ていくと、まあ、どうしてもやっぱ武将が多くなってくるっていうので、まあ、やっぱり弓将っていうのはこういう皇室のね上位陣だけなのかなっていうのはね、まあよく現れてるなっていうのはあります。そして1位になりますが、オーディン九天玄女スサノオというところで、各3人、まあ使用率 100%、3人中3人ですからね、使用率 100% ということになってます。まあオーディンは周年副将なんでね、まあ上位はみんな持ってるでしょうというところ。そして、九天玄女ですね、これ、もしかしたら初めてかもしれないですね。白卓より九天玄女が上に来たっていうのは、ちょっと初めてかもしれないです。んで、まあ、今回は対立新人っていうね、まあ、新しい新人さんがね、いますけれども、まあ、暴走バッファー、まあ、白卓、ね、あとは九天玄女祝福バッファー、まあ、ここで席の取り合いしたのかなってところで、まあ、白卓外した人がいたのかなって感じがしますね。九天玄女は、まあ、そのまま入ってて、まあ、白卓外して対立新人とかね、まあ、全部入れてる方もいらっしゃいますけど、まあ、大体、上位陣見てるとサポート枠は2枠ぐらいなのかなって感じがして、まあ対立新人白卓九天玄女で取り合いした結果このな順位になったのかなというところですね。まあもちろん九天玄女も白卓も対立新人もしっかり育成して、対人で使えば、まあもちろんね戦えていける、まあかなり強い戦いができるというところで、まああとはバフの違いになってくるのかな、まああとはデバフの違いとかね、まあ好みになってくるところなのかなとは思いますね。っていうところで、まあ、初めて九天玄女が白卓より上に来た。まあ、よくて同じぐらいっていうところだったんで、まあ、これちょっとびっくりしましたね。で、あとはスサノオ。まあ、弓ではもう必須でしょうというところです。弓編成組むのにスサノオいなかったらね、まあ、武将編成組むのに大天狗がいないというのと、まあ、同じで、弓でスサノオを外すわけにはいかないので、まあ、スサノオありきで、あとミカエルだったり、アポロだったり、あと弓で言うとたくさんいますけれども、まあ、そのあたりをうまく3番目とかに組み込んでとかね、使っている方が多いのかなっていうところで、まあ、やっぱりアポロ、ミカエルっていうのは、スサノオの相方として、よく使われますね。で今回いなかったのが大天狗というところで、ちょっと大天狗外して、まあ、別の副将を入れた方が多かったかなという印象ですね。大天狗1人だけ使っているんですが、まあ、1人だと使用率ね 50% 切るので 33% なのでね、まあ、1人のところはまあ今回入れないようにしていますが、まあそれでもやっぱり武将と弓半々ぐらいなのかなという印象ですね。でも大天狗入れてない方が多いというところで、まあ、ちょっとここはびっくりなのかなというところですね。まあスサノオぐらい使われても僕個人的にはいいのかなと思ったりしますけどね、まあ、ちょっと外している方が多いかなという印象ですっていうのが、まあ、上位3人、もう本当に皇室なので、まあ、僕がいる、ね、ユニバーサルサーバーの中でも、まあ、上位3人なので、まあ、かなりの課金額の方が使う、副将の人気っていうのはこういう感じになってきています。そして、竜枠11人ですね。もう銀竜全員入れて、金竜1人と銀竜10人ですね。11人で、統計取った人気ランキングっていうのはこういう感じになっております。まあ、さっきと同じような副将が並んでいますが、まず6位、白卓、対立新人、エンテ、マーリン、ヘイラクレース、ロキとなっております。まあ、ここでもロキね、入ってきてますね。まあ、やっぱり毒剤薬強力ですよね。というところで、まあ、ここはさっきも言った通り、リリスに置き換わる未来が見えているなという感じですかね。で、ヘイラクレース入ってきました。新しい副将ね。で、対立新人も新しいサポートとして入ってきました。先ほどと一緒ですね。で、ここ2人ね、さっきいなかったエンテですね。まあ、前回は県外からというところでしたが、エンテが上がってきて、使用率よ、まあ、45% ぐらいかな、っていうところも、ほぼ5割っていうところで、エンテ、まあ、最近再販ありましたもんね、っていうところで、まあ、取って使っている方がいるのか、まあ、もともと取って使っている方がいるのか、まあ、難しいところですが、まあ、エンテが上がってきましたよと。で、マーリンがまだ粘っているというところでね、まあ、近いうちに、まあ、これ、リリスとの競合、そうになるのかなとは思いますが、まあ、マーリン、リリス、ロキ、まあ、このあたりの競争で、まあ、ロキから順番に落ちていくとは思いますけど、まあ、まだまだマーリンね、高椅子トップ層では使われているよというところですね。まあ、まだまだ人気はあります。そして白卓ですね。まあ、白卓なんとか粘っていますが、白卓カッコプラス2はこれ間違えてるような気がしますね。うん、白卓はもっと上にいたと思うので、これプラス2ではない気がしますね。ちょっとこっちの手違いで間違えているかなとは思いますが、まあ、白卓6位にいます。
そしてその上ね、まあ、さっきも言った白卓より初めて上に来たんじゃないかってさっきね上位陣に言いましたが、11人まで広げても九天玄女の方が上にいるというところで九天玄女、そしてアポロが結構落ちましたね。アポロマイナス4というところで、アポロが各7人の方が使われていますよというところです。まあこれはね、エンテイ使ってる方が多いっていうのも影響してるかもしれないですね。アポロの代わりにエンテイ使っている人が多いので、まあ、弓からはアポロが外れていたりするのかなとこういうところですかね。まああとはミカエルも4人の方が使っていたり、あと弓で言うと紹介を3人の方が使っている、まあ紹介もね足止め役としてはまあかなり優秀ですしというところですかね。あと弓はいないかな。リコーとかね、1人使っていたりしますが、孫権とかもね1人連携ではなくてしっかり使っているっていう方もいますけれども、まあ、基本的には、エンテとミカエルでアポロにスサノオって感じですかね。まだ出てきてないんでねあれですけど、まあ、このあたりが弓編成、まあ、うちのユニバーサルサーバーではこういった上位陣が使っている形にはなってますかね。ということで、残りは1、2、3位になりますが、どの順位が出てくるのかというところで、2位ですね、スサノオ、まあ、2位タイになりますが、大天狗というところで、さっきいなかった大天狗、ここで一気に上がってきました。スサノオも、上がってきたというか、まあ、もともと上位にいたんでね、そのままキープしておりますというところで、まあ、前回からスサノオはプラス2、大天狗はプラス3となってます。これ、ね、大天狗計算してみると、11人中9人なんで、まあ、さっきの1位から3位の人の2人分ですよね。まあ、そこだけがマイナス。4位以降は全員使っているよというところで、大天狗ね、やっぱり武将と一緒に使っている、まあ、一緒に使っているっていうのは当たり前ですが、まあ、武将編成として使っているというところですね。でスサノオも弓編成でしっかり入っているよと、でも2人は入れてないよというところですね、というところで入ってます。まあこの辺りはね、やっぱ大天狗スサノオっていうのは、まあ、武将編成、まあ、上位陣はね武将編成弓編成を、まあ、前半後半で使っていたりすることが多いと思うので、まあ、弓編成だけではなく弓編成&武将編成みたいなね、感じでやっぱ使われていることが多いので、まあ、こうなってくるとやっぱこの2人はね外せないなって感じはしますね。使用率が 85% ぐらいなんでね、もうほぼ全員使っているっていう感じです。ということで、まあ1位はね、まあもちろん今年1年よく頑張ってますね。この副将になります。オーディンということで、まあマイナス1にはなっていますが、まあ10人なんで 95% ですね。まあ1人だけ使ってないよっていう方がいらっしゃっただけで、もうほぼ 100% というところになります。まあというところで、まあ、このメンツ見ていると、まあ、今回面白いなと思ったのはやっぱりエンテかなというところですね。まあ、エンテ今まで全然ランキングに入ってこなくて、まあ、今までね工芸とかね、キューピットとかね、まあ、もちろんキューピットも使ってる方いらっしゃいますし、今回工芸の名前上がってこなかったなという、とうとういなくなったかって感じですね。工芸意外とね3番目の弓として人気あったりしたんですよね。で、まあ、こういうランキング形式でも、まあ、結構、工芸、まあ、ヘイラクレスとかマーリンとかね、エンテとかいるあたりに工芸って名前があったりしたんですけど、まあ、とうとういなくなってですね、まあ、エンテ、さっきご紹介した、まあ、エンテだったり、アポロだったり、あとはミカエルか。まあ、このあたりの中に、まあ、キューピッドが、まあ、頑張って入ってきているぐらいになってきてるのかな。うん、なので、まあ、このあたりをうまく組み合わせて、まあ、上位陣は使っている。で、大天狗で言うと、まあ、オーディンは、まあ、外せないとして、まあ、使用率 95% ですからね。なので、まあ、オーディンは外せないとして、まあ、あとはヘイラクレースが上がってきたかなというところで、まあ一応武将はここだけになっちゃうのか、ランキングだけで見ていくと、あと、使用率5割切りますが、アーサー王とかね。まあアーサー王もちょっとオーディンの、ね、ちょっと前に来ちゃったんで手出せなかった人もいるのかなとは思いますが、上位陣ならなんか結構持っていそうだなとは思いますけどね。あと、脅威。とかね、アバターでいうと脅威とか、まあ竹見和地もまだ数人使っているよというところですね。まあ、竹見和地もとうとうランキングからやっぱ出ていっちゃいましたね。やっぱり味方を守れるとはいえね、まあ、ちょっと、本体として使うのが苦しくなってきたかなというところ。あと私有とかも4人の方使ってて、まあ、35% ぐらい使用率あるのかなというところで、このあたり、まあ、あとモルドレッドの花嫁かなとか使っていたりとかしますかね。でブリュンヒルド、アウグストスもまだ使ってますし、孫権、
まあ、孫権の固い方ですね。孫権、うん、権力の方ではなくて固い感じの方ですね。まあ、この辺りが武将として使われているかなという感じになってます。まあ、なので武将は結構限られているなという感じですね。選択肢がそんなないかっていう、まあ、ヘイラクレスがまあ2番手に来てますもんね。オーディン除けば、であともう1枠って考えると、まあ雌雄脅威あたりになっちゃうのかな、うん、このランキングで言うと。なのでまあちょっと武将は結構狭まって選択肢がそんな多くないのかな。まあ武将って結構いる気がしますけどね、そんな広くないのかなと。まあそれよりも狭まっているのがマーリンっていうところ、まあ帽子っていうところですよね。まあ今リリスとか来て、まあ次やるときどうなるか分かりませんけど、マーリンで、あとサポート系ばっかりですもんね。白卓宮天元女第一新人で、サポート系除けば帽子がもう使用率もちろん 45% 以下にはなるんですが、ロッキー、まあ、この辺り、ロッキーももうランキングいて、フレイヤが3人使ってて、まあ 25% かな。で、あと、まあ、リリスも1人の方頑張って使っていますが、文中ね、文中も1人、ですね。あと、リシの花嫁2人、卑弥呼ですね、花嫁2人、大使命はサポートか。あっていうところでもう帽子のね、選択肢がほぼない。もうマーリンぐらいか。で、まあ多分リリスが次やるときには入ってくると思うので、まあリリス。文中もうちょっと選択肢に入ってもよかったのかなとは思いますけど、やっぱりちょっと帽子が今年はね、かなり不遇の年だったので、まあ去年はね、帰国し、おととし李氏と続いていたので、李氏帰国して順番にね帽子の強いのが来て、帽子のまあ時代がちょっと来てたんですけど、まあ、今年に関してはねかなり帽子は不遇の年だったかなというところで、まあ、来年のね3月周年副賞誰が選ばれるか、まあ、どの職種がね選ばれるか分かりませんけど、またそこで一つ時代が変わるかなと思いますので、まあ、今のところはオーディンを軸として作っている方がまあ基本線で、でそこに弓編成ねを混ぜてっていうのが今の上位陣なのかなという感じがしますね。はい、ということで、今年最後になりましたが、まあ皇室の人気副賞ランキングやらせていただきました。まあもちろんね来年になってもどんどんやっていきますので、まあこうやってね3ヶ月に1回だったら、まあ結構副賞のねランキングの流れっていうのもちょっとずつね変わっていくのが見れるかなと。まあ毎月やっちゃうとね、どうしても先月と同じメンバーですみたいな感じになっちゃうので、まあやっぱりちょっと間を空けてねやるのが変化が見れて面白いのかなと思います。はい、ということでチャンネルの登録高評価などぜひよろしくお願いします。ここまでお送りしたのはデフでした。おつでーす。